か今朝はいつもより暑くないですか？パパがクールネック保冷剤入れたまま家に忘れたからです。うんち袋も忘れて仕事の紙を使って拾ったパパ。おやつだけは忘れてないぞ。それ忘れたらパトロール休むぞ。はい、すみませんでした。